ハレルヤ게声が小さいですね。おこまへだろハレルヤ。がぴこアーメン。ハレルヤ感謝します。私はラグド部の方の集会に初めて来ることができました。けやにがラウヤシウでポロコラよくぶてもペよタイに来たのは15年前です。おたよみますられてちがこたもうてよでぼがらよで、その中でも刑務所を回っています。よかるらたタイミングをこらたよくてよがらこくてよじょえとらいまじょれらいかころけよその仕事は神様が私にくださいました。でおておでばちょさよはつらべ私は今優しい顔してるおじさんでしょ。やによめふわにせだおめふんだらまだらでもね、今から20年前はもっと怖い顔してたんですよ。やかよあさボラにちこぐすたよめふつまだめ皆さん、日本のヤクザって知ってますか？あびんでぽやっぱここやっさこれからこマフィアこなそう超入ろわからない。オッケーさらの平気で人を殺したりします。でもこちはどべ本当に私をいじめたりして喧嘩をしたりします。でもこちはやだべまだびをけてびべ私はそういう世界に10年間いました。よマフィアめがやっさべチェックをこてちほよかてやよその中でいつも喧嘩ばっかりしていました。でにれれこちははいびちょもかよみままだべみよまだべがてどへびけだんだん有名になっていくんだけども、心の中が寂しいんですね。やかよやマフィアやっさこちたよおちょうでがべじゃれまだべらいけてよやかよにままさ何か心の中に足りないものがあるんですよ。やかがおいチェックよやさこれびょじゃやかがにまちょまびょでお酒を飲んでもその心は癒されません。にままさたびやじゃずどえずかまちゃどえかよにまちまさらでそれから僕は麻薬を打ってきました。でもこれおやぴふじゅれじゅうでてよ兄貴が1回だけやってみろって言われたんですね。やぴふじょこれねままじゅうよここれじゅあてやたねもとかべとかいらべよでも初めて1回打ったんだけども、それから2回3回4回とやめられるやかやぴふじょてぽじゅあここれけまがでてぽこじゅがべにぽこじゅがべてちぽにちぽてはぽじゅがよじゅうペラべよ気がついたら頭が完全におかしくなっていました。やかやぴふがてじゅあこうのねてぱがまとまなといてどけらべよ誰かが俺を殺しに来る。啊，我可得吃的我不是啊，我是妈的，可能我给充满大位老了，我到白的了，我都不是毛的么子。警察が捕まえに来る。哦，那大陆那里俺抓的了，得要钱，怖くてしょうがないんです。国家有你嘛好呀，看是的嘛个。でも麻薬はやめることはできませんで呀，した。看看呀，付出的怎么拍，怎么个？私の周りにいた友達はみんないなくなってきました。要超巴的把个，我呀，付出的么的他超大的这个要给赔有，要超么的了。気がついたら一人ぼっちになってしまいました。哦，超你们到超的爱个，要超么的了。その頃から悪魔の声が響いていくんですよ。やかおよこよ来就要就要你嘛好のねこからおよ前死んだ方がいいよ。やくのねやピプチュエまだめてのせよこれがよこよのねこ自ちから殺したら気持ちがいいよ。のでこびたにさめかのかのどべおけのわさそうくいよ私はその声を聞きながらナイフを持って腕を切ってきました。あでもがせがどでもかけかでゆらこびがにべでよであてれでとすじゅうすかまとなのそでも死ぬことはできませんでした。やかますだでこよ僕なっていうかで麻薬やってから生き方がわからないんですね。やピパがてどがてじゅあごけとやべあさとかてぱがまだよていどけべよどうやって生きていいかわからないんです。あがべあさつかけてけちなどちまが誰か助けてください。つからせでも誰も助けてくれませんやでした。かてがいがまからちょかてべちょべがやぴぷんちょかっこいいぽびてがよけまらその時私は今の奥さんと出会ったんです。やかおよちこじゃよにまとかまとやぴぷちょた来かけちよこのよてんたけやみまてやもだよ彼女は私に聖書をプレゼントしてくれたんです。おいてんよこのやみまおよぶやぺぱとへおいらそてまでらこれじゃその聖書をもらった時僕は涙が出てきました。やかおやゆれぷやにてたじゃりよじ多くの人が僕から離れていったのに、じゃりおべこよおべやみまおぴらよぷやれおによイエス・キリストは僕のところに来てくれたんですよ。やかよこよこれのでやらせてばそとばおいじゃりよこれおけこいかおらたり
冇得佢，就坐咗巴地巴牛學嘅啦，嘅攞地下嘅啦，就好多把，屋企地把嘅啲多咗が水啫佢。多くの人は私から離れていったのに、イエス様は僕のところに来て、お前を愛してるよと言ってくれたんです。家里嘅家提過咧，佢要錯啊，我要出他會錯你我可能係要密碼皮啦啫。要為你去俾把，佢要坐啲爬過，佢要入去鋪拉佢哋跑到鋪拉嘅嘛，飛嘛，入沙地要啲破機嘅咧，要叫做乜地撈啲啊㗎？要密碼，即係叫咩平密碼啲啊？即係要坐地撈要。私は毎日聖書を読んできました。佢哋要家里咁樣要日家定義咧，我要密碼別啦嘅，家里定義個要。聖書を読んでいくと心の中がすごくきれいになっていくんです。日家要家里萬個他個要都起碼切晒咧，密碼啲咁樣啥？日家家里啊，我個密碼嘅查啦嘅嘅。私はその聖書を1ヶ月で読みました。そして私は彼女に電話したんですね。聖書を読みました。私はいろんな質問をしていったんです。今度は私も救われますか？今度は私もやり直しができますか？彼女は大丈夫大丈夫って言ってくれました。必ず電話の最後に教会に来ませんかって言うんですね。教会は僕みたいに汚い人が行き場所じゃありませんって断りました。でも何度も何度も誘ってくれるんです。僕何回も何回も断りました。でも最後に彼女が言ったんです。井上さん、私の教会には若くて可愛い女の子がたくさんいるのよ。私はすぐ教会行きました。教会のみんな笑顔で迎えてくれたんです。而且大家好前面嗰隻挑起來要拿錢出來嘅，你起碼攞可能係啲咗㗎，要係啦嘅。日本の社会の中ではヤクザが嫌われています。やかじゃあみよこれザッサーこよめこびやここれちょっとがいとまたちょかぶいつばらいとよ。でも教会の人はみんな私を笑顔で迎えてくれたんです。やか你们不要是呀陪茶为不有做做，我可以茶气为啲咗㗎，要乜吃吧啦咯，佢哋係啦咯。教会行く中で私はだんだん麻薬から解放されました。麻薬がいらなくなりました。やかよで不過咧，佢有不有，佢不打開個有次や不自己就嘅，やかよやみやばこびれ。死にたいって気持ちもなくなりました。結構他有多べやかをこの人有借よな。でよ不ら他をや皮膚就他啊用肩せな肩すってな。そして僕は聖書をもらってから1年後、ヤクザを辞めることができました。親分と一緒に教会行ったんです。親分が牧師先生に約束しました。やか、我有可能要不要陪他，要把个不了，不要可不得来嘅。井上が本当にこれから真面目にやっていくんだったら、ヤクザの世界から辞めさせるって約束しました。で要把要查啦，不嘛把啲啊事打嚟咧，查啦我呀把吃不啦，他嘛偏的要ヤクザ的要係呀，no查啦哦，no要白的が比較咧，要熱が比啊，我比這要把。本当にその約束の通り、イエス様が祈りを聞いてくださってヤクザをやめることができたんです。で了，佢因為查老啲拍開打到下，我嘛啲ヤクザ可能啲咗㗎，我冇不落啦，啲人我錯打啲接拍拉啲咗嗰陣。それから私は親分のことをいつも祈ってきました。で要が不知道不れ不が啲咯な、要不やけら啲啦。親分がヤクザやめれるように私は祈りました。やか要ヤクザ不はこの要不やけらで。自分がクリスチャンになってから2年後です。
그리고 그 오히려 공원요 부야 배라는 거기가. 親分ヤクザの組織を解散したんです。 그리고 그래 요왜 아사 카프에 마다요 그 마피아 디저베 카프에 멤버이라베요. お祈りは聞かれるんです。 띠가리리 아요자 꼬삐 띠아타 주가 라이가 요꼬 코요 코타 나가라베요. その年の12月に私のお父さんがイエス様を信じました。 그리고 그래 공원 갈래 그래 요 파티 파가 요 다라비아 뭐 띠아타 원래 뭐 부야 배라베지 요 파가